君ではダメだと言われてしまったか、君じゃない人の方がいいと諦められたか、そんな言葉を本当だと思うのか、まだやれるのに畜生と叫ぶ心はあるか、どこを見渡してみても希望がないのなら、君自身がそれになり誰かを照らせるってことさ、誰にも期待されてないぐらいがちょうどいいのさ、ここにいる意味を刻み込むのさ、何度倒れてもまだやれるさ、立ち上がれその心よ、焼き尽くせ命の火を、どこまでも行けるよ、君が望むのならば何もかも叶えに行こう、そしてまた笑い合おう、その真逆を煽る風が吹いているとしても、誰にも期待されてないぐらいがちょうどいいのさ、ここにいる意味を刻み込むのさ、何度倒れても、ここにいる意味を刻み込むのさ、何度倒れても、挑んで失敗して繰り返す人よりも、何もしないでそれを嘲笑う人ばかりなんだ、他人の間違いという名の甘い蜜を貪り続けてくことは幸せなんだろうか、心から君と何度も笑い合ってる瞬間を思い描きながら今日を生きているよ、叶わないと信じてりゃそりゃ叶わないよ、叶うと信じるところから夢は始まるのだろう、その時まで数えきれぬ悲しみと数えきれぬ過ちとやりきれぬほどの悔しさを飲み干して這い上がれるよ何度でも、そしてまた笑い合おう、その真逆を煽る人が手ぐすね引いてても、誰かの期待を裏切るぐらいがいいのさ、生きていく意味を作り出すのさ、何を失っても。13時半にとりあえずの仕事が終わり、なんでかわかんないとずっと一緒に職場を出る、雑草のように踏まれては起き上がる、そんな言葉を自分に当てはめてるようじゃかなりまずいから、今日は早く帰ろう、明日も頑張るために早く帰ろう、明日は褒められますのに、大したことないさ、何もかも順風満帆だ、これくらいでどうしたと大きく意地を張る、癒されるこのひとときが好きだ、
ワイシャツの中で燃える熱い魂は人目をちょっと嫌いのでひそやかに叫んでる。明日も会社に行こう、生きていく誰かのために。会社に行こう、生きてる証を刻むために。大したことないさ、何もかも全部なんだんだ。これくらいでどうしたって大きく声を張れ。そう、大したことないさ、何もかも全部なんだんだ。これくらいでどうしたって大きく生きていけ。さあ胸を張れ、生きて。でした。どうもありがとうございました。